質問は、阿弥陀仏とその他の仏様は何が違うのでしょうか。ね、これはですね、何が違うかというと、阿弥陀仏のお力によって仏になった方がその他の仏様っていうことです。ね、阿弥陀仏のお力によって仏になった方がその他の仏様。だからね、その私たちは阿弥陀仏のお力を直接受けれるわけじゃないってことなんです。つまり聞いている私たちにとって唯一無二の仏様は仏法を私に伝えてくださる全知識なんです。ね、その全知識に対してね、常に光を照らし真実を教えてくだされる方が阿弥陀仏なんです。だからどちらが偉いんですかっていう話じゃないってことなんです。あくまでも私たちに伝えてくだされる方はこの世に現れた仏様なんです。どうしてもね、その今の仏教界だとね、仏様というとこの地球上ではお釈迦様ただお一人だと、こういうふうに思われてるわけです。でもそうじゃないんですよね。先ほどの話を聞いても分かるように、仏の悟りを開くことはとても大変なことなんだけど、もう全然無理な話じゃないわけですよ。ね、由意識を知って仏法を伝えていけるようになった人は仏様ですから。仏の悟りを開いた方は仏様なんです、ね、だけどその仏様っていう方は、ね、その知恵がなければ、知恵ね、真実を知らなければその道を進んでいくことはできなかった。その道を指し示してくれる方が阿弥陀仏なんです。だから例えば全知識だったら、阿弥陀仏のお力によって知恵をいただいて、その知恵を聞いている人たちに届けてくれる、ね、だから全知識が編み出したものじゃないので、ね、全知識から見たら阿弥陀仏から知恵をいただいて、その知恵を伝えているだけですよって言ってる。私の力は私が何か発見して編み出したものではないです。阿弥陀仏のお力によって知らされたものを皆さんにお伝えしているだけなんだ。はい、政治財王仏っていうのはするとその、はいはい、あれはまず阿弥陀仏と法蔵菩薩との関係が大事なんです。法蔵菩薩、ここでね、法蔵菩薩の、ね、
お話っていうのは宝蔵菩薩が阿弥陀仏になったっていうことじゃないわけです。わかりますかね。宝蔵菩薩という方が現れて阿弥陀仏になっていく物語、あの宝蔵菩薩は全知識のことなんです。全知識が、ね、阿弥陀仏の働きを受けてどのようにして仏になっていく、阿弥陀仏になっていくかという物語が宝蔵菩薩の話なんです。だからあれは昔宝蔵菩薩が大変苦労されて阿弥陀仏になって私たちを救ってくださるんだ、いやー本当にね素晴らしいことだ、こんなご苦労されてっていうことじゃなくて、私が阿弥陀仏の力を受けてる、全知識から教える、だから全知識という存在がいるわけね。こう摂財王仏っていうのは私に教えを伝えてくだされる方ってこと、その教えを聞いて、聞いた人が宝蔵菩薩となって進んでいくわけです。だから阿弥陀仏のお話なんだけど、でもあれは阿弥陀仏のお話じゃなくて、まあ私の話、私が宝蔵菩薩と同じ道を進んで人々を救っていくっていう話っていう。だからまあちょっと難しいことになりますけど、あの教えで書いてある、ね、ものは法としての宝蔵、法としてっていうのはそういう宝蔵菩薩をこの世に誕生させて阿弥陀仏にさせていく力、これが阿弥陀仏なんです。教えとして法としての存在が阿弥陀仏なんです。だから阿弥陀仏何ですかって言ったら、あの宝蔵菩薩の話が、ね、あの話の通りに阿弥陀仏に救われた人を一人の宝蔵菩薩にさせて阿弥陀仏になるところまで導いていく力が、あれが阿弥陀仏なんです。はい、っていうことはお釈迦様も、そうお釈迦様も阿弥陀仏のお力によって仏になる、そういうことですよね、うん、そう、そしてお釈迦様も一人の宝蔵菩薩として一生涯を教えを伝えることに伝えていかれた、うん、だからその法宝蔵によって実際の人が宝蔵菩薩になって、あの宝蔵菩薩の物語の通りにね、願を立てて仏法を伝えていくようになる、これを、ね、任宝蔵っていう、法宝蔵に対して任宝蔵、七高僧もその任宝蔵の道を歩んでくで来られたわけじゃないわけです。あ、じゃない、七高僧方はこの法宝蔵の働きが直接この人に届くと思ってたんです。もう一度いいですか、ええ、その七高僧方っていうのはね、七高僧方っていうのはこの阿弥陀仏に救われた人だからね、この人たちも共に阿弥陀仏に救われると思っておられたわけ。はいはい、ああ一緒にね、そう任宝蔵っていうことはね、だからあの正真言の最後のね、同仏ね、自習、うん、同族自習愚道心、
こういうふうに思われている。同族というのは仏法にも伝えている僧侶も在家の人もその時々で現れる人も共に同じ大悲になってください。それは私が大悲を受け取ったから、ね、あなたも阿弥陀仏から大悲を受け取ってください。でもね、そういうふうに伝えていかれた親鸞聖人のもとで実際に大悲を受けられた、ね、方ってほとんどいないんです、ね、蓮如聖人の教えを聞いてる人で大悲を受けられた方ってほとんどいないんです、ね、それはこの、ね、大悲を受けた人が、ね、その皆さん私も救われたから阿弥陀仏に救われてくださいと言っても救われないんです、ね、お釈迦様は私も救われたからね皆さんも救われなさいなんて言ってないじゃないですか。もうね、仏教という教えを一から教えていかれたわけです。その時にこの人たちに勧めていかれたのは聖道仏教なんですね。ね、聖道仏教、今さっき話をしたことも、ね、聖道仏教の教えなんです。事情を取り除いてくださいと、それは仏教の教えを一から伝えていくしかこの人たちが救われる方法はないと、こういうふうに思われたわけ。だから何が全然違うかっていうとね、この善知識自体が、善知識自体が聖道仏教を伝えるってことはね、仏にならないといけないってことなんです。煩悩から離れていかなければならないってことなんです。自ら修行に励んで煩悩から離れて一人の仏、その他の仏様となって仏法を伝えていかなければならない。でも阿弥陀仏に救われた人はね、別に煩悩はいっぱいあるわけですよ。知恵があるわけじゃない。そうするとね、こんな私が仏様のような存在になることは夢のまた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 夢っていうふうに思うわけです。だからこんな私が聖道仏教を伝えて人を導いていくなんてことはとてもできないと。それだけの知恵もないし悟りを開いているわけでもない。だからどうしてもね、私が頑張るんじゃなくて阿弥陀様に頑張ってもらって救われてほしいっていうふうに思っちゃうんです。ね、だから法宝蔵によって任法、任法蔵っていうのはこの法蔵菩薩がね、ものすごい修行に励むってことなんですよ。修行に励んで悟りを開いていくわけですよ、自ら。でその悟ったことを語っていくわけですよ。でもそんなことね、とてもできないってみんなね、過去の善知識方は思われたわけです。それで皆さん、私が救われたように阿弥陀様はこんな尊い方だから、あなたも救われるから、だからあなたも阿弥陀様に救われてくださいねっていうふうに勧められたわけです。ね、だけど実際はそうやってこの人たちが救われることはまずない。ない。ない。ね、私も初めはですね、皆さん信心欠如してくださいっていうふうに教えて話をしてました。だけどそういうふうに話をしていてもこれは救われないなっていうふうに思ってね、方向転換をしたわけです。方向転換っていうことはお釈迦様が進まれた道を私も進んでいこうと。お釈迦様が仏教を一から伝えていかれたなら、私もお釈迦様の教えを
手垢をつけずに、ね、そのままお伝えしていこうと、こういうふうに思ったわけです。そうやって阿弥陀仏に救われなくてもね、お釈迦様は浄土に行く道をね指し示してくれたと。じゃあ別に阿弥陀仏に救われ、結局ね、阿弥陀仏に救われても浄土に行くのにはめちゃくちゃ修行しないといけないわけですよ。救われたからそれで OK じゃないわけですよ。ものすごい修行する。だからどうせ修行するなら救われてるか救われてないかは関係ないじゃないかと。やっぱり修行に励むしかないんだと。だから最初から修行にですね励む道を私も進めていった。それがここで言う方法は人法蔵の道なわけです。でも過去の禅師方はいや自分には修行は無理だと、こういうふうにねどっかで思われたんだと思うんですね。だから楽な道を選んだ。阿弥陀仏に直接救われてほしいと、こういうふうに思ったわけです。だから阿弥陀様はこんな尊い仏様ですよっていうことを皆さんに伝えて、阿弥陀仏を信じてほしいって教えを説いてくれたわけです。だから法蔵菩薩の話もね、その禅師が苦労するっていう話じゃなくて、阿弥陀様がとてつもなく苦労されたんだよっていう話をされたわけです。だから阿弥陀仏のことを信じなさい、阿弥陀仏はどんな人も見捨てないって言うんだから。でもね、そんなことを阿弥陀様がどんなにね素晴らしい方だって聞いたとしても、この人たちは阿弥陀仏のことを想像できないわけです。わからない、わからないから、この全知識が阿弥陀仏のようにならなくちゃいけないわけです。阿弥陀仏がどんな人も見捨てないって言うならね、全知識もどんな人も見捨てないっていうことを体で示さないといけないわけです。そうしないとこの聞いている人たちは、そうかね、阿弥陀様ってこんな方なんだと思わないわけですよ、ね、阿弥陀様はどんな見せない方ですよ、でも全知識は嫌なら簡単に見せますよってなったら、その全知識の姿を見て、ね、阿弥陀様のことを想像するので、やっぱり嫌な人だったら敵に回ったら攻撃してもいいんだっていうふうに思っちゃう。だから全知識の姿を見て阿弥陀仏を想像してしまうので、この、ね、全知識が阿弥陀仏、ね、全知識が阿弥陀仏のことを想像できるので、その阿弥陀仏、想像している阿弥陀仏のように私もなろうと、ね、同族自習愚同心、この同心というのは大事だからね、大事し、どんな人も見せないっていう心だから、それを私が全知識が体を持ってね、あ、本当にこれが仏様の大悲なんだということを示していかなければ、聞いてる人はですよ、とても大悲を信じることなんてできない、また大悲になろうって思わない。ましてやね、その全知識は大悲をいただいたかもしれないけどね、この人たちはいただいてるわけじゃないから、自分の心を大悲にしていかなくちゃいけない。だから全知識自身がね、大悲の心になろうとしていかなければね、当然この人たちもね大悲になろうと思わないし、大悲、そう、なれない。だから一生涯を棒に振ってしまうっていうことになるわけです。だからここは方法蔵ね、方法蔵から任法蔵に過去の前置方がなっているわけではなくて、そのこれすごい大きな変換があるわけですよ、ね、だってね、救われた時はね煩悩具足で救われますから、煩悩いっぱいで救われるから、そんな私が仏、もううぬぼれの土天井じゃなきゃ言えないわけですよ。仏になれるなんて夢にも思わないわけです、ね、それがこの人たちにね仏法を伝えていくためには、私が仏様のねようにならなくちゃ、仏様のような心にならなければ伝えることはできないと。
こういうふうに覚悟を決めてね、もう不可能に近い道を進んでいかなければできないんです。不可能に近い道だけど、方法像の働きがあるから人間では普通到達できない道を到達することができる。それが信心の働きなんです。だから不可能への挑戦をして、その不可能を可能にしてくれる力が阿弥陀仏の力なんです。だから今こうやって普通に仏法を伝えてね、ね、何聞かれても全部ね、こう答えて、ね、その奥の奥まで話ができるようになったのは、それだけの道のりを通ってきたからであってね、その道のりを 通らせていただく力が阿弥陀仏にはあった。とこんな私がお釈迦様と同じ道を進むことができたのも阿弥陀仏がおられたからなの。なら阿弥陀仏は素晴らしい。でもこう聞いている人たちにとって唯一絶対の仏様は善知識なんです。阿弥陀仏って言っても分かんないから、ね、だから阿弥陀仏を信じてくださいってお仏さんに手を合わせたとしてもね、ご名号を握りしめたとしても阿弥陀仏のことなんて分からない。だから善知識があのね、仏様となって、ゆくゆく阿弥陀仏となって伝えていかなければ、この人たちは救われないんです。こういうふうに覚悟が決まるのに時間がありました。私もで、みんな大体避けていくじゃないですか、はい、そこを通りたくない、そこを通りたくない、そうです、そう。でも本当に救われていただいて幸せになっていただきたいと思ったら、これしかないわけです。そう、避けていくんです。普通の人は避けていく。もう絶対できないと思うから、ね。不可能への挑戦なんです。でもその不可能へ挑戦してでもやっていかなければならない。まあ、もう若かったからね。時間がたっぷりあったし、これでは救われないと思ったから。この阿弥陀仏に直接救われるっていう道ではね、まず救われないだろうなっていうことは分かったので、やるしかない、うんね、もう一人も救われないであろう道を進む、ね、可能性をかけて進むよりは、たとえ不可能であったとしても、一歩一歩確実に自分が成長して相手を変えていく道の方が確実だと思ってこの道を選びました。で、親鸞聖人がそれに気づかれたのはもうかなり晩年。親鸞聖人はやっぱそうですね、晩年に気づかれたかどうかわからないけど、でもやっぱり無理だと思われたんだと思う。でもこの年だからっていうのはあると思います。いや、だからお仏壇とか作るわけですよね。そう、分からない。つまり分からないから、この仏様のことが分からないから、仏様の代わりとしてお仏壇を作るわけです。でもお仏壇にどんなに参ったとしても、仏様のことが思い浮かべられるわけじゃないわけです。心が変わるわけじゃないですか。そう、心が変わる。だからお仏壇にどんなに参ったとしてもね、それは体で体現した仏様に触れないと、やっぱり仏様のことを私たちは想像することもできないし、仏の教えに触れることもできない。やっぱり善知識で絶対必要なんです。いや、しかし、でもその善知識が本当に人法像になることが難しい。例えば阿弥陀仏に救われた人って言っても、その救われた人がそのね、私がじゃあ大悲を伝えていく人になる、もう果てしない修行をしてやっていくぞ、こういうふうにね、覚悟が定まるっていうのは本当に稀です。過去の前世方といっても稀だから、それぐらいね、いや、仏になるっていうこと自体がね、もう不可能って思うわけです。
煩悩から離れる、もう無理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 って思うんです、うん、それをいやこれしか道がないと思って進んでいくっていうのは大変なことなんです。まあ幸せなことに私はこの道を進むことができて、聖道仏教の道で人をね導くことができるようになりました。はい、分かっていただいたでしょうか。